サイヤ人滅亡を阻止したい。フリーザから惑星ベジータを守ろうと懸命に戦ったバーダック。しかし、フリーザの圧倒的な力に勝てるはずもなく、やられてしまいます。悔しい、悔しすぎる。そこでバーダックはドドリアを倒しまくった。何度も何度も倒しまくった。倒したドドリアの数183ドドリア。そしてついにレベル250、ビルス様と並ぶ戦闘力でフリーザを倒す。これがこの星の最後の眺めになりますね。フリーザ様。フリーザー、それでは行きましょうか。こちらはレベル250、相手は30代。フリーザは確か40代だったので、話にならないぐらいの戦いになるんではないでしょうか。絶対勝つ。てめえ、まさか生きてるとは思わなかったぜ。なめたまにしやがって。ドドリア、今度こそ確実に始末してやる。ドドリアはもう何度も倒してるからね。ワンパン。サイヤ人ども全員フリーザ様に消される運命なんだぞ。消されやしねえ。俺がフリーザを倒すんだからな。ゴミ不正ね。寝ぼけたことを言ってんじゃねえぞ。フリーザ様だ。フリーザ様。おお。フリーザ様、なぜ一体。フリーザ、ようやく出てきやがったな。よくぞここまで抵抗してくれました。私としては、何も知らず愚かなあなたたちのまま宇宙の塵にしたかったのですが、見上げた根性です。いいでしょう。そんなあなたにご褒美をあげましょう。このフリーザ様が少しだけあなたのお相手をしてあげます。最後の思い出というやつです。ふざけやがって。さあいらっしゃい。フリーザのレベルは42か。一発でいけるだろう。若干残る。いや、これはしようか。ほら、地球育ちのサイヤ人だ。最後の一撃をここで入れれる。まさか。いきます。どうだ。時間は終わりです。さっさと仲間たちのもとへお行きなさい。サイヤ人の強さを思い知らせてやれ。どうだ、倒せるか。お、 HP 削った。
だだ。これで、これで全てが変わる。この惑星ベジータの運命、この俺の運命、カカロットの運命、そして貴様の運命、これで最後だ。さようなら、サイヤ人。